端っこのアトリエにようこそ。この動画ではマインクラフトの建築用モッドミニアチュリアを使った街づくりの様子を紹介していきます。ミニチュリ作者が立ててくよ。スタート。どうも、端っこです。今回もご視聴ありがとうです。前回は端っこのアトリエの内装をちょこっとと、あとはお隣さんの農家を建てたんでした。脱線して地形をいじっちゃったため、内装はないそうで。できれば1パートのうちにお家1軒とその内装ができるのが望ましいなって思っているので、今回は農地と内装をできたらなって思ってたんです。でもちょこっと皆さんにご報告しなきゃいけないことがありまして。これをちょっと見てください。なんと、村全体が高い丘の上に。どうしてこうなった？村はまだお家が2軒目。周囲には起伏のない平坦な草原が広がっています。これから村を広げていくにはちょこっと面白みが足りない。起伏が欲しい。そう思って土地を盛るためにまず除草作業から始めたんです。あらかたの草がなくなり、すっきり。そういえば、ここに最初から村があったんです。住人はいないようですね。これでよしっと。起伏をつけていくのも面倒だ。魔法を使ってまず一気に土地全体を上げてしまおう。そこで取り出したるは MC エディットというツールです。これはマインクラフト自体を改造するモッドとは違い、マイクラとは別に立ち上げる外部ツールです。マイクラのワールドデータを開き、広範囲のブロックを動かしたりコピペしたりできる優れもの。処理も安定しているので、大規模な変更を加えるときに便利なのです。広めに範囲選択して、村を切り取りましょう。そして貼り付けます。この辺りでいいかなと。位置を決めたら切り取ったデータをインポートします。よし。じゃあ結果をマインクラフトの中で見てみましょう。保存したデータがちゃんと反映されていました。今回ここからさらに地形を作り変えていくためにシングルを離れサーバー環境を作ってそこで作業をすることにしました。ワールドデータをスポンジフォージ環境に移して作業をすることによりボクセルスナイパーというプラグインが使えるようになりました。ボクセルスナイパーというのは矢を持って右クリックピョコピョコすると地形がもこもこ盛り上がったり削れたりするやつです。サーバーというのはマルチプレイを楽しむためだけじゃなく、こうした魔法を使うためにも便利なんですね。こっちでもサーバーでやる意味があるんですね。なんじゃこりゃー。ウニじゃん。ウニがいっぱい。どうしたん？ミニチュリモッドで追加したブロックのほとんどが真っ黒じゃん。
原因はよくわからないけど、本来マイクラにないブロックをツールで位置変更した結果、ブロックの明るさレベルがなぜか0になった。ということでしょうか。でも解決方法がわかりました。隣のブロックを壊したり、ブロックを置いたりすることで元に戻りました。これをブロック更新と言います。ちょこっとめんどくさいけど、近くの空間にブロック更新を起こしていき、刺激を与えてやれば、すべて元に戻せます。影バグの対処法の一つですので、覚えておくと役立つかもですね。でも、いちいち近くにブロックを置いて回るのも面倒。そんな場合には、もっと簡単に広範囲の影バグを修正する方法があります。ワールドエディットの範囲指定で、バグを消したい空間を囲み、中の空気だけを別のブロックに変更。その後すぐにアンドゥで元に戻せばいいんです。これなら広範囲で一気にブロック更新を起こすことができますね。そんなこんなで人騒がせなウニ騒動を初めて目にした時はつくつくが台無しかとショックを受けましたが、なんとかクリアできました。やったね。気を取り直して地形を仕上げていきましょう。ワールドエディットのブラシを使って砂の球体で地形の隙間を埋めていきます。まずは砂で埋めるようにします。砂は下が空洞だと落ちてくれるので隙間なく地形を埋めることができるからです。宙に浮かせた土地と大地を砂でくっつけて馴染むようにしていきます。次に、ボクセルスナイパーの滑らかブラシで地形の角を取っていきます。崖などの岩の角をどれだけ残すかは好みです。私は丸っこい岩肌が結構好きですね。地形の形が大体決まったら砂を石に変えていきます。そして最後に石を緑化していきます。石を草ブロックに置き換えるのではなく、ワールドエディットのナチュラライズという呪文を唱えるんです。こうすれば表面だけ草、その下が土、あとは石のまま残ってくれるので自然生成の地形みたいになります。おし。なかなか丘っぽくなったかも。最後にどうしてこうなったの完成図を見て終わりにしましょう。池の周りもちょこっとつくつく。釣り竿はお友達のを参考にしてみました。村が崖の上になったので今後壮大な景色が作れそうでワクワクしています。それじゃあ今回はこの辺で、ご視聴ありがとうでした。楽しんでいただけたならチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。また見てね。今は少し寂しいけど私は